これより先はエルボニア帝国領クロスベル州である。今のは警告だ。これ以上進むなら容赦はしない。いえ、まだまだ修行不足です。負傷者と捕虜を回収したらタングラム門へ帰投しましょう。演説が終了するまでの間引き続き警戒してください。使用歴1205年3月、青の大樹が消滅してから2ヶ月以上が経過していた。リーター大統領の逮捕とクロスベル独立国の無効宣言、それを受けてのマクダイル議長によるクロスベル市長への暫定就任、そして予想よりもはるかに早かった帝国の内戦終結とクロスベルへの侵攻。ガレリア要塞の橋は落とされていたが、帝国軍は大型飛行艦を利用して数百台の戦車をクロスベル側に送り、電撃作戦をもってクロスベル市を占領した。ここに来て長らく混乱していたカルバード共和国もようやく反応し、再生鋭と謳われる空挺機甲師団を幾度となくクロスベルへ投入したが、その都度帝国の新兵器機甲兵の部隊に翻弄され撤退を余儀なくされていた。そして今日クロスベルの真相特区となった超高層ビルオルキスタワーにて、新たなクロスベルの支配者たちの演説が始まろうとしていた。再びこの地を訪れられたこと、個人的には誠に嬉しく思う。だがガレリア要塞の消滅をはじめとするクロスベルの暴走、そしてそれに端を発する帝国内における大規模な内乱、犠牲と被害はあまりに大きく、帝国民の怒りと悲しみは未だ冷めやらぬのが現状だ。しかし
今日この日をもって全てを水に流そうではないか。憎しみと悲しみを乗り越え共に歩んでいくことの喜び。激動の時代にあって輝ける明日を共に目指す意志。我々ならば必ずや共有できるはずだ。それでは紹介させてもらおう。帝国における内戦の早期終結に尽力してくれた若き俊英、そして驚くべき手腕で今回の歴史的快挙を成し遂げた最大の功労者、初代クロスベル総督に就任したルーファス・アルバレア卿である。ご紹介に預かりましたルーファス・アルバレアです。この度縁あってクロスベルの行政を担うという大役を任されることと相なりました。ご存知のように帝国には身分制度があります。私はそれを肯定する立場ですが、いずれ身分制度はなくなるでしょう。帝国に住む全ての人々が勇気と誇りを、品格と礼節を備えることができるのならば、その意味で私も皆さんと同じ一人の人間でしかありません。初代総督という立場ではなく、ルーファス・アルバレア個人として栄誉ある宣言をさせていただきます。皇帝ユーゲント三世陛下の御名において、今ここにクロスベルのエレボニア帝国への併合を宣言します。空の女神も昇乱あれ。帝国とクロスベルの地に永遠の栄光と繁栄を。
我々兵ゆえが協力できるのはここまでです。巡回兵には鼻薬を嗅がせました。あとはロイドさんたちのお好きなように動いてください。感謝します、サオさん。何、こちらも撃てる布石は撃っておきたいですからね。クロスベルの全情報が集まる中枢にしてアキレス腱、あなた方が動いてくれるなら渡りに船というものです。その言葉今はありがたいですよ。インドの、いえリーシャさんもお気をつけて。どうやらかなりの手だれがクロスベル入りしたそうですよ。ええ、こちらも耳にしています。ご忠告ありがとうございます。いえいえ、大切な将来のビジネスパートナーですから。それではお二人とも作戦の成功を祈っていますよ。ふう、思っていたよりも協力的だったな。当然狙いはあるんだろうけど。抜け目ない人です。占領後も最大限に有利に立ち回りたいんでしょう。確かに共和国とのパイプ役にもなりそうだからな。レクターさんあたりとも気が合いそうだし、いつ敵に回るかわからないか。ええ、お互い気をつけましょう。それぞれ守るべき大切なもののために。ああ、クロスベルの未来をつかむために。ティオの指定した場所はこの先のエリアだ。行こう、リーシャ。はい、ロイドさん。さあ、かかってこい。次に行きましょう。ふう、結構手ごわかったな。長い間放置されていたので危険な魔獣も多そうですね。でも今のがアークスの力ですか。なあ、かなり戦力になりそうだ。帝国でテストされている最新式の戦術オーブメントか。使えるアーツは少ないですが、エニグマ2よりも実践的かもしれませんね。さすがは軍事大国で開発されただけはある。ミシェルさん経由で入手できてよかったよ。しかしまさかここまで完璧に呼吸が合わせられるとは思わなかったけど。不思議でしたね。まるでお互いのことが隅々まで分かり合えるような。そのなんだ、アルカンシェルの舞台でイリアさんと一緒に演じてるような感覚なのかな。そうですね、確かに近いかもしれません。イリアさんとでしたら必要なさそうですけど。
ジオフロント2区画。何でも意図的に隠されていたエリアみたいですね。機密保持の観点から厳重に封印されたらしい。汚職議員や役人たちが都合の悪いデータを隠蔽する。エリーによるとそんな風にも利用されていたみたいだな。なるほど。確かにそれはこのまま放置できませんね。ああ、何としても終点までたどり着かないと。気合を入れていこう、リーシャ。はい。ダクトか、さすがに狭いな。あっ、ん？ロイドさん？いや、なんでもない。一応、見えてないけど際どすぎるだろ。これがクロスベルの動力ネットの中枢にあたる施設ですか。実際にはそこまで単純な構造じゃないらしいけど、ただここを帝国軍に抑えられたらクロスベルに関する全ての情報が掌握されてしまうことになる。市民情報や交流関係、ミラの動き、ジオフロントの構成図に至るまで、今後の活動を考えるとそれだけは避けなくちゃならない。はい。ここを破壊するわけにもいかないんですよね。
ネットを使った活動では有力な足場になるみたいだからな。端末設備そのものは損ねずに膨大な機密情報のみを消去する。ティオさんたちが作ったデータ初期化ユニットですね。ああ、設計したのはロバーツ主任とヨナみたいだ。バックアップを取りながら集中端末を初期化する。初期化ユニットを起動しました。接続を確認。第00メインターミナルを意識。全情報のバックアップと初期化、システムの再起動を行います。問題なければユニット中央の赤いボタンを押してください。 OK だ。プロセスを開始します。お疲れ様でした。別に俺は大したことはしてないけどね。このユニットなら数時間かかるバックアップも10分で終わらせられるみたいだ。ロバーツ主任とヨナが専用プログラムを組んでくれてね。すごいですね。ではそれまでの間なんとかここを確保して。そこまでだ。目標確認。ロイド・バニングズ、D 社マオと推定します。あ、俺たちの名前まで。それにその獲物はタチ。アリオスさんと同じ武器か。風の牽制、アリオス・マクレイン。彼がいたら厳しそうだったが、なんとかなりそうだな。クラウソラス。な、漆黒の傀儡。これもオーダーだ。あなたたちの狙い、悪いが阻止させてもらう。こちらも悪いが従うわけにはいかなくてね。ここは通しません。戦術リンクを確認。どうやら結構な数が流れているみたいだな。こちらも行こう。了解。アークス駆動。初期化までの間持ちこたえられればいい。行くぞリーシャ。はい、ロイドさん。こちらも行くぞ。了解。目標を撃破します。うおはあ。リーンさん、お願いします。ああ、これより制圧を開始する。覚悟。走れ、オーバーライズ。砕け散れ。今です。行きましょう、ロイドさん。了解。セイセイハン。はい。我が舞は無限、去りゆく者への手向け。眠れ、白金の光に抱かれ。バッハッ。よし、これで決める。トーン。
せい。はっ、ライジングサーン。ありがとうリーシャ、助かったよ。こちらこそありがとうございます。驚いたな。達人クラスの使い手はともかく、ただの捜査官がそこまで。あいにく家系的にしぶといのが取り柄でね。君こそその若さでとんでもない太刀筋だな。未だ修行中の身、牽制には到底及ばない。リーンさん、時間がありません。そろそろ本気を出すべきではないかと。わかったアルティナ。気をつけてください。これは銀の木。初期化が完了しました。これよりシステムを初期状態で再起動します。よし、間に合いましたね。どうしますか。レクター大尉からのオーダーは2つ。初期化を阻止できなかった時の対応をするだけだ。レクター大尉、帝国軍情報局の。来い、灰の騎士バリバール。新規、いえ違う。まさか。ロイドさん、せめてデータだけでも。今回は痛み分けとしましょう。あなたたちの逮捕命令はまだ出ていない。行ってください。一つだけ聞かせてくれ。もう知ってるだろうが、俺はロイド・バニングス、クロスベル警察の捜査官だ。君の名前は。トールズ士官学院7組所属、いやクロスベル総督府臨時部官、リーン・シュバルツァー。こちらシュバルツァー。よ、お疲れさんだったな。大したことは何も。データの初期化は阻止できませんでした。ま、いいだろ。それならそれでこっちにもやりようはある。向こうも言いたてだろうが、諦めるような弾じゃねえしな。彼らのことよくご存知みたいですね。レクター・アランドール、情報局特務隊員。まあ少しくらいはな。絶望的な状況を諦めずに何度も乗り越えてきた連中だ。すみません、力になれませんでした。嫌な予感はしていたのに。仕方ないさ、
さすがに予想外すぎた。神器とも人形兵器とも違う騎士のような友人兵器、灰の騎士って言ってたな。はい、尋常ならざる力を感じました。あれも帝国軍の新兵器の一種なんでしょうか。飛行兵だったか。あれとも違う気がする。乗り込んだ彼も含めて普通じゃないというか。とにかく帝国軍にデータが渡らなかっただけでも同じだ。あの集中端末がなくなってもティオたちなら何とかしてくれる。もちろんエリーにランディも、ノエルに課長、ラドリーさんたちも、キーアやアリオスさん、ワジたちやサイトだって。今はあがいて、みんなで壁を乗り越えていこう。はい。で、お前さんはもう戻んのか？ええ、義理は果たしたでしょう。バリマールと一緒に午後の列車で戻ります。ま、別にいいけどな。どうせだったらアイゼングラーフで一緒に戻っちゃどうかとは思うが。あれから一度も話しちゃいないんだろう。失礼します。お別れですね。また機会があればよろしくお願いします。ああ、機会があれば。そうだ、ミリアムに伝言は？特に何も。私はあくまで道具、姉妹にこだわりはありません。彼女も本質は同じでしょう。君は、まあいい。危険な任務も多そうだから、くれぐれも気をつけてくれ。はあ。リンさん、どうかしましたか？いや。なんというか、羨ましいなと思ってさ。愛は無限、去りゆく者への手向け。眠れ、白金の光に抱かれ。マッカメッツ。さあ、次に行きましょう。